メジャーリーグが開幕しましたね。ようやくですよ。いや、俺知らなかったんだよ。あ、そうだったんですか。いや、知らなかったって、あ、まあ開幕するだろうなと思ってたんだけど、はい、鈴木誠也、はい、なんかツイッター見てたら、はい、鈴木さん夢に向かって頑張ってくださいみたいな、え、今日開幕かと思ってで、テレビつけたら鈴木誠也が、はいはい、ヒット出てるんだよ、はい、いや、ヒットは見なかった、さすがに、はい、そこまで起きてらんないよ今日お前公演があったんだから寝ないといけないと思いながらも、はい、鈴木誠也の記念すべき1打席目を見たよ、フォアボール、うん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 、ポンポンと追い込まれたんだけど、はい、そこからボール球に1球も手を出さずフォアボールになったんだけど、はい、1球も手を出さずって1球もスイングしてないんだよ、何も振らずに、そうそう、フォアボールだった。緊張して手が動かないのかなとか思ってたけど、はい、よくボールを見極めてたね。で、今日もう開幕して初安打と初得点を踏んだので、いや、すごいいいスタートですね。いや、それでね、シカゴのファンが、はい、まあ、コールがあった時にスタンディングオベーションで迎え入れるんだ、はい、おー、嬉しい。いやなんかあれ見てると、はい、俺もメジャー行きたいなえ、どっち側ですか。いや、それ現役でしょ絶対無理だと思うけど、いや、鳥肌立つし、なんかこうぐるっときますね。いや、でも嬉しかった、うん、まあ、やっぱり日本の4番というね、はい、重責を金メダルということで責任を果たしね、はい、うん、でメジャーに飛んで、はい、でそういう日本のスターをスタンディングオベーションで迎え入れてくれたっていうのは本当に嬉しかったな。なんかまあファミリーというか家族というふうな感じで迎えて、でもこれから成績が残せなかったらブーイングに変わっていくんだろうけどもさ、はい、まあ、そうですね、メジャー。でも鈴木誠也もさ、はい、その最初の1打席目そのスタンディングオベーションがあった時に打席外してヘルメットでも取って、はい、うん、こうやればよかったりなと思って、ホームチームだし。あ、そうか、そんな余裕なかったんですか、ね、余裕ないのかな、俺やるかなと思ったんだよ、はい、でも全くもうなんか打席に集中してみたいなまあそうだったんでしょうね、もうこうなって、まあそうだな、うん、まあでもいい光景をね、はい、見せてもらった、はい、朝からね、朝から、はい、さあ、そして、はい、今シーズンメジャーリーグが始まったということは大谷おじさんも開幕したということです。そうです、大谷おじさん、大谷おじさん開幕しましたよ。ああ、大谷選手開幕先発してさらに1番 DH、 ちょっと辛いね。いや、だから最初投げてすぐにもうベンチで、そうだ、はい、やってたの。1番大谷、2番トラウトだよ。いや、すごい夢のですよ。夢のっていうかこれすごすぎるよねいや、すごいことですよ。まあ日本で言えば、うん、王さん長嶋さんが 1,2、はい、番打つみたいなもんだよ、多分いや、そのぐらいすごい、まあ、現代で言えば誰だろうな、うん、あ、岡本、村上が並んで 1,2 番打つぐらいの、それ夢のドリームですね。そうだな、ドリーム打線ですよ。すごいなと思うけど、はい、やっぱ大谷は今年からなんかこうチェンジアップを磨いてるね、はい、あ、新しい、そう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 、うん、まあそれでちょっと土方の負担、はい、ピッチャーの人に聞かなきゃわからないんだけど、はい、チェンジアップの方が土方に優しいのかなと思う。あ、そういうのあるんですかね、うん、多分ね、だから なんて言うんだろう、今年はね、はい、三振を結構多く取るんじゃないかと。5回までで9三振ぐらい取ってる。そうです、9奪三振ですね、4回と3分の2で、そうです、9奪三振。5回に、はい、5回までに9三振取られたら、はい、相手にされてないみたいな。あ、向こうのチームもう取ってみればね、赤子の手をひねるような感じだから。あ、ただ、今回スプリットが全然ダメで、結構引っかかったり抜けたりっていうボールが多かったんですけど、まあ そうだよね、それはやっぱりそのまだその回の出だしだからとか何かあるんですか。まあでもそういう兆候は持ってるピッチャーだよね、うん、そういう癖は、はい、だからチェンジアップを覚えたんじゃないかなって思うけど、はい、まあ、チェンジアップはいい感じだと思う。 うん、でもまあ楽しませてくれるピッチャーだよ、そりゃ完璧や望むなよまあね、まあ、そりゃそういうさ引っ掛けるところがあるから可愛いじゃない、まだそうですね、まあ、完璧に抑えて、うん、ホームランバカンと打って、はい、まあ、夢だ、いや、まあ、確かにそれは夢なんですけどね、うん、で打つ方で、まあ、今日はヒットなかったんですけれども、まあ、最後ちょっとあのここで一発出たら同点っていうところで、あ、行くかなと思った当たりもあったんですけれども、今日はちょっとヒットなかったです。そして大谷さんのホームランもまだ見られてないです。まあそうそうだよね、はい、ノーヒットだ、ね、ノーヒットなんで、いや、だからまあこれは出だしでどうであれ、うん、昨年の成績は俺はクリアしてくると思う。おー、
それホームラン数になるんですか？もちろんもちろん全体的な、はい、数字はだから1回やったことは自分の実力なんだから、はい、できるっていうふうに大谷自身も言ってるし、はい、それを超えていかないとさ、うん、成長というふうには言われないじゃない、はい、それと同じような成績もしくは劣るような成績だと、はい、まあ、成長はもう止まったっていうふうな判断を下されるとやっぱ大谷自身も嫌だろうし、はい、ピークを持っていきたいのは30から35歳です。大谷がじゃあこれからこれからまだまだそこまでパフォーマンスを上げていくっていう、はい、すごいな今がピークじゃないっていうところがすごいですね。今はピークじゃないって、ピークは30から35の時に持っていきたい。何年計画ができてるんですね、ちゃんと。いやだからその体のね、コンディションを整えたりだとか、はい、することも計算通りにいってるし、はい、計算した通りに進めようとしてるよね。それを邪魔する者はいないという、うん、ね。ただチーム的にエンゼルス、まあ、あの補強なんかもピッチャーとかはしましたけれども、今日後ろに出てきたピッチャーがポンポンと2ホーマー打たれてしまったりとかやっぱいいじゃん、大谷が頑張るよ今年こそでも強くなってチーム自体が行ってほしいなっていう。まあまあチームの状態が弱いとね、はい、一歩のホームラン一勝が価値が ね、うん、そうね、やっぱ下がるというか、はい、一勝は一勝、一歩のホームランは一歩のホームランなんだろうけど、はい、やっぱ貢献度という意味ではね、はい、勝った方がね、うん、いいけどね。そうですよね。でもまあビッグボスを見て、はい、勝敗というよりもビッグボスを見ることが楽しみ、うんうんうん、楽しい。どういうふうに動かし方をするか、大谷なんか存在が夢を与えてくれるじゃない。そうです、ね、だからそういう存在だから、まあ、勝敗にあんまりこだわる必要がないんじゃない。大谷が投げた時は勝ってほしいけど、まあ、そうですよね。 あとは大谷選手の記録だったりとか、うん、また塗り替えるっていうところですよ ね。さあそしてダルビッシュ投手も開幕投手。あら半端ないぞ、はい、6回、今年知らねえぞお前6回を投げて、まあ、チームはちょっとあの負けてしまったんですけれども、ダルビッシュ投手6回を投げて0安打0失点三振は3つだったんですけれども、もうね、はい、サイ・ヤング賞を取るんじゃないかと思うダルビッシュ投手今年こそ世界一のピッチャーになる。そのなんかあります、その片鱗というか、そのやっぱ進化を遂げてるっていう、やっぱダルビッシュもあんまり言わないけど、まあ言ってるか、あいつ、うん、自分でやっぱしっかりトレーニングを積んでるもんね。で計画的にやっぱ筋肉をつけたりだとか、食べ物を気をつけたりだとか、はい、今年がなんかこう開花するような、うん、そんな年かなっていうような、こう、まあ、ものすごいクレバーな選手というか投手というかですし、うん、そうだね、そうですよね。だから別に三振取らなくても打つらいいんだろうみたいな、はい、そういうところもあるし、はい、でも大事なところだったら、いやこれやっぱ三振じゃないとちょっと不安だなと思うところは三振取りに行けるし、はい、もう自在になってきてるから。そうですね、うん、ね、だから今年はサイ・ヤング賞のチャンスが回ってくるかなっていうように、うん、もうちょっと打ってくれよなチームが本当にチームが。そしてね、今日本当に9回の裏に4点取られちゃったっていう球員陣が。でもさ、はい、大谷が開幕投手でしょ、はい、ダルビッシュもそうでしょ、はい、怒れるよな日本人スター投手、ね、それはなかなか開幕投手なんか回ってこないと思うけど、はい、その選手を中心に回そうとしてるわけだから、うん、これはやっぱり日本の誇りだね。そうですよね。で、だから大谷投手にとってみれば、しかも大谷選手がその今日下がってからもそのまま DH で出てたんで、あのルールが大谷選手用に変わったじゃないですか。もうそれもすごいこと変えちゃうんだもん、まあ、はい、1人の選手のために変えられるっていうのがすごい。ギャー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 言ってもさ、はい、絶対変わらないよそんなルール。本当だったらそうなんだ。でもそれが変わるのがやっぱメジャーリーグであり、大谷選手はそれぐらいやっぱりすごい、まあ、それとやっぱファンのことを考えてるよね、うん、一番にね、はい、やっぱ大谷を見たいでしょっていうことなんだよね、はい、そうですよね。だから大谷投手が下がっても打席でまた見れたので、日本のファンはトイレに行く暇がないとか。それはあるでしょ。それはちょっと話を大げさだな。で、ツイッターに出てました。僕、トイレに行く暇ありませんとか、ずっと見てたので、大学午後から行かずに、今日の単位をこの試合に捧げますっていう。大学なんか大げさにさ、行きたいって。そんなさ、一回休んだぐらいで卒業できないということはまずないから、ね、まずないでしょうね、まあ、大丈夫なんだよまあまあそのぐらい社会現象として、はい、まあ、大谷を応援するね。そうですね、そういうものがあるね。ということは打席も昨シーズンよりさらに多く回ってくるってことは、やっぱりホームラン王の
チャンスというか期待も、ね、いやもちろんあるよ。それは下馬評でも、うん、その大谷を外してる解説者って向こうのね、はい、メディアっていうのは多分ないと思う、うん、もうだから大谷の力っていうのはもう絶大だと思うよ。メジャーでもそうですよね。豊さん の, あの大谷選手のホームラン予想っていうのも今年スタートしたので、うん、あの的中率がすごいっていう風に。そうだろ、はい、いやだから次の打席何打席1打席と3打席目で右方向ポンポンっていくからって言ったのも当たったりとか、多分ね3試合目にホームラン出るよ。もう見えてるんですね。見えてる。3試合目どっち方向ですか。ああ、引っ張る引っ張る。右センターからライト方面、うん、に打つ、ね、ホームラン打つ。3試合目ですね。3試合目、まあもう1試合待ってよ。もう1試合、そうですね、2試合目はちょっと待って、ちょっと投げて、背筋ちょっと疲れちゃってるから、ちょだから3試合目だから、3試合目、3試合目に分かりました。じゃあちょっとね、その大谷予想おじさんも始まったということで、はい、追っていきましょう、今シーズンも、はい。